眠中なので可愛いセリフお願いします。退院したら一緒に遊び行こうね。早く元気になってね。はは。ちょっと待って、顔が NG です、これ。ちょっと待って、もう一回やらして。そう、顔が NG だわ。ちょっともう一回やらして。退院したら一緒に遊び行こうね。早く元気になってね。よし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 。